桃咲く仲良し仲良し。動画撮り始めたら動いたよ。桃動いた。さくんどうしたの。あーん近い。あーん桃子も近い。今日もねまったりタイムね。あーにゃ、さくらが背中に乗ろうとしてる。今日もありがとう。あーにゃー。よいしょ。お昼のまったりタイムね。にゃにゃん。